2010年のこと、飼い主と同じイギリスなまりで話すオウムが行方不明になりました。彼らは4年後に再会できましたが、その間に目覚ましい変化が起きていました。そのオウムはイギリスなまりではなくなり、代わりにスペイン語で喋るようになっていたのです。人間の言葉を話せる人以外の動物はオウムや数種類の鳥だけです。奇妙と言ってもいいほど上手に話すオウムもいます。どうしてこんなことができるのでしょう。野生のオウムのほとんどは社会的です。求愛、縄張りの主張や集団行動の統率のために鳴き声を出します。種類によっては群れが分裂と融合を繰り返すため、個々のオウムがたくさんのオウムと意思疎通を取れなければなりません。オウムは視界に入らない仲間とコミュニケーションを取るためにコンタクトコールを使います。しかしこれらの鳴き声を具体的にどのように使っているのかは種類や群れの大きさによります。例えばオキナインコは大きな群れで生活し、個体ごとに異なるコンタクトコールを用いるので目立ちます。一方キエリボウシインコは非常に類似したコンタクトコールを共有する小さい集団で採食します。このような高度な真似をする必要があるため、キエリボウシインコや他の数種類のオウムは人間の言葉をはじめとするさまざまな音をそっくり真似できるのかもしれません。ではオウムはどうやってクラッカーちょうだいというのでしょう。人は気管の最上部にある口頭を使って音を出します。口頭は輪状の筋肉と振動する膜からなり、気流を制御します。そして舌と唇で声を繊細に調整して明瞭に語を発音します。しかしオウムの場合、鳴き声は気管の底部にある鳴管から生じます。他の鳥の多くは鳴管に振動する膜を2つ持ちます。しかしオウムは私たちと同様1つしか持っていません。オウムは音が気管から出るときに舌とくちばしで音を整えます。このようなことができるのはオウムには種や木の実を扱うことを可能にする柔軟で強力な舌があるからです。またオウムのくちばしは硬いですが、とても柔軟な顎関節があるため、くちばしを開ける広さや速さを自由にコントロールできるのです。言葉を習得する他の動物と同じように、オウムの脳には相互に接続した部位があり、複雑な音を聞き、覚え、修飾し、作り出すことができます。他の名鳥は脳内に発声システムが一つしかないのに対し、ほとんどのオウムはもう一つの脳回路を持っているようです。これによってオウムは自らの種の鳴き声、そして私たちの声を一層柔軟に習得できるのかもしれないと科学者は考えています。この特殊化した構造により、オウムは吠え、叫び、罵り、短い文を暗唱できるのです。ある迷子のオウムは大胆にも名前と住所を道端の人に繰り返し言って、なんとか家に帰ることができました。これらの印象的な能力によって新たな疑問が湧きます。オウムは自分が話していることを実際に理解しているのでしょうか。飼育されたオウムが話す場合の多くは、自分と同じ種の鳥がいない中で絆を形成しようとしているようです。その多くが言葉に関連しているようで、特定の反応を引き起こす言葉を好んで使うのかもしれません。そのため汚い言葉も話せるのでしょう。しかしオウムは訓練を積んだ後は特に適切な場面で言葉を発し、言葉に意味を込めることが観察されています。例えば一日の終わりにおやすみと言ったり、おやつをねだったり、物を数えたり選んだりします。徹底的に訓練されたヨウムのアレックスは、自分は何色だろうかと問い、人間以外で初めて実存的な問いを立てた動物になりました。ビヨンセを口ずさんだり、ロックに頭を激しく振ったり、動物園のお客さんに罵声を浴びせたりして、オウムは何千年もの間常に私たちを驚かせてきました。しかし人間を魅了するせいでオウムは危険にさらされやすくなりました。密猟者やペット商人に狙われ、森林伐採で生息地を失い、野生のオウムの数は劇的に減少しました。オウムを正しく理解するためには、野生のオウムを保護し研究する必要があります。学びが好きな人ならチャンネル登録を。猫の視点から捉えた世界史からもっと聞き上手になる方法まで、様々なテーマの新しい動画を公開しています。情報を逃さず好奇心を持ち続けましょう。